入力スキルがアップし、パソコンを使える人が増えれば、ファックスを使用してきた職場でも ICT の活用が進み、生産性が向上する可能性があると思います。また、すでにパソコンを活用している職場でも、従業員がより多くの作業をこなせるようになり、生産性が向上し、経済成長につながるかもしれません。